ちょっと寄り道をします。結構前でも来たことあるんですけど、ここはですね、あの町田市でも有名な薬師池公園っていうと、薬師池公園っていうね、あの結構ね大きい施設でして、そこも通常ですねリニューアル工事をしてね、綺麗になったんですけどね。まあここは駐車しないでスルーしていきます。ちょっと来ただけなんでね。結構車持ってますね。以前はねこういう周回ができなかったんですけど、さらにできるようになったんです。祝日は有料になりますので気をつけてください。平日でもね、何時までだろう。時間制限があったと思うんですけどね。はい、それでは次の場所へ行きましょう。